耳をすます、谷川俊太郎。耳をすます、昨日の雨だれに耳をすます。耳をすます、いつからか続いてきたとも知れぬ人々の足音に耳をすます。目をつむり耳をすます。 ハイヒールのコツコツ、長靴のドタドタ、ポックリのポクポク、耳をすます、頬葉のカランコロン、み上げのザックザック、草履のペタペタ、耳をすます、わら靴のサクサク、木靴のコトコト、もかしんのスタスタ、 わらじのテクテクそうしてはだしのひたひたにまじるヘビのするする木の葉のかさこそ消えかかるひのくすぶり暗闇の奥の耳鳴り耳をすます死んでゆく恐竜のうめきに耳をすます 雷に打たれ燃え上がる木の叫びに鳴りやまぬ塩剤に音もなく降り積もるプランクトンに耳を澄ます何が誰を呼んでいるのか自分の産声に耳を澄ますその夜の 水の音と扉のきしみささやきと笑いに耳をすますこだまするお母さんの子守唄にお父さんの心臓の音に耳をすますおじいさんの遠い席、おばあさんの旗の響き 竹藪を渡る風とその風に乗るアーメンと何枚だ小学校の足踏みオルガン海を渡ってきた見知らぬ国の古い歌に耳を澄ます草を刈る音鉄を打つ音木を削る音 笛を吹く音、肉の煮える音、酒を継ぐ音、戸を叩く音、独り言、訴える声、教える声、命令する声、拒む声、あざける声、猫なで声、 時の声、そして、押し、耳を澄ます。馬の稲泣ななきと、弓のつる音、槍が鎧を貫く音、耳元にうなる玉音、引きずられる鎖、振り下ろされる鞭、 ののりと呪い、首吊り台、キノコ蜘蛛、尽きることのない争いの、噛高い物音に混じる、高いびきとやがて、スズメのさえずり、変わらぬ朝の静けさに耳を澄ます。 一つの音に一つの声に耳を澄ますことがもう一つの音にもう一つの声に耳を塞ぐことにならないように耳を澄ます10年前の娘のすすり泣きに耳を澄ます耳を澄ます 100年前の百姓のしゃっくりに耳をすます。耳をすます。千年前のいざりの祈りに耳をすます。耳をすます。一年前の赤ん坊のあくびに耳をすます。耳をすます。 十万年前の小鹿の鳴き声に、百万年前のシダのそよぎに、千万年前のなだれに、一億年前の星のささやきに、一兆年前の宇宙の轟に、耳をすます。耳をすます。 道端の石ころに耳をすます。かすかにうなる。コンピューターに耳をすます。口ごもる隣の人に耳をすます。どこかでギターのつま引き。どこかで皿が割れる。どこかであいうえを。 ざわめきの底の今に耳をすます耳をすます今日へと流れ込む明日のまだ聞こえない小川のせせらぎに耳をすます